はい、どうもすいません。この間から言っててですね、こっちのチャンネルあまりやってなかったかもしれないので、電磁波っていうのがですね、電磁波っていうのがですね、やばいって言ってる人がですね、これもう本当にすごいいるんですね、電磁波。電磁波ですね。あと、集団ストーカーとかね、いろんな言葉があるんですけど、創価学会とかね、それは私はちょっとね、全然関係ないからわからないんですけど、ちょっとね、スマートメーターのね、それをね、外してもらいました、今、来てね、来て、言ったらね、外してくれたんですね。で、古いね、回転するやつに変えてくださいって、最初言ったんですけど、それはもうできないって断られちゃってですね。いいんですよ。少しの抵抗っていうかね。これはね、もう広がってると思うんですけどね。でも、ほとんどね、まだ少数ですよね。だから、電磁波ですね。電磁波。だから、このタイトルに入れとくだけでもね、違うと思いますので、とにかくですね、だから、そのスマートメーターっていうものがですね、インチキだっていうことなんですよ。それ、論文とかいっぱい出てるみたいなんですよね。全然ね、測定がね、やっぱ回転するやつのがいいみたいなんですよね。そういうのが記事が出てますんでね。ちょっと私にはわからないですけどね。私は何もわからないですけども。あとね、電子レンジとかね。なんだろうね。あといろいろね、もう電磁波ね、電磁波。でもね、しょうがないですよね、このな、ね、だからですね、電気じゃないエネルギーって、この間、取ったら、少し再生していただいてね、本当良かったなと思いますね。早く電気じゃないエネルギーにね、変わってほしいんですよね。石油もいらないみたいですね。石油もなくなんないですよね。石油もなくなんないし、いろいろですね。フリーエネルギーですね。フリーエネルギーがね、もうどんどんね、もうフリーエネルギーに変わってほしいですよね。そういうことでね、電磁波は危険みたいですね。これは私はわからないけれども、そういうふうに言ってる人がね、いっぱいいるのでね。あと、ちょっと、こうやって行動するとですね、またそういう情報もね、出てくると思うんですよね。だからですね、やっぱこの録音するのってね、やっぱ私ね、もう誰も聞かなくてもね、聞かれなくてもね、大事かなってね、ちょっと思いましてですね、このタイトルが載ってるだけでもね、やっぱりね、これ波動エネルギーなんですよね。波動エネルギーなんですよ。乗ってるか乗ってないかでは、これね、もう、えらい違いですよね。えらい違いなんですよ。いっぱいね、いろんな人が乗せてくれてるから、私の中別に誰も見ないからくてもいいんですけども、乗ってるか何でもね、乗ってるか乗ってないか。だから、電気じゃない新しいエネルギーってね、言葉がね、乗ってればね、それは波動なわけですね。言霊っていうね。言霊ですよ。そういうことでですね。いろいろね、お調べいただけたらなと思うわけでね。ツイッターね。あ、ツイッターもね、有料化ね。有料化したらですね、もうやばいですよね。銀行の口座とかね、全部わかっちゃいますかね。クレジットカードと情報とかね。で、今のアマゾンのね、クレジットカード情報がね、どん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 
それは YouTube にいっぱい載ってますんでね。うん。で、そんなんね、騒いでる人はね、本当に何でもですけども、世の中のこと何でもですけども、氷山の一角っていう言葉があるんですね。氷山の一角ね。何でも氷山の一角なんですよ。うん。だからですね、はい、そういうことでですね、自分の身は自分で守るとね、クレジットカードはね、もうやめた方がいいような気がしてきましたね、私ね。で、急にやめるのは無理だから、ちょっとずつやめてきてね、全部コンビニ払いにしてね、コンビニ払いにしたら、コンビニの人にも、なんかメリットあると思うんですよね。
コンビニやってる人なんて個人じゃないですか。それはまあ吸い上げられちゃうけれども、基本は個人じゃないのかなというね。だからね、その、なんていうのね、フランチャイズっていうのに入らないでコンビニできないのかなってね、本当に思いますよね。自分でできないのかなっていうね。そういう人がね、一人まず出てくれば、それ波動じゃないですか。一人出てきたら、もうそれ大変なことなんですよ。だから、昔の昭和みたいに戻ればいいんですよ、どんどんね。昭和みたいに戻ればいいんですよね。八百屋さんは八百屋さんでね。魚屋さんは魚屋さんでいいんですよ。ねえ、違いますでしょうかね。そうすればね、結構いい、良くなっていくと思いますよね、何でもね。で、お金っていうものにね、価値がなくなってはね、お金ですね。お金は紙と金属とデジタル数字。お金は紙と金属とデジタル数字なんで、いくらでも無限にあるわけですね。印刷すればいいんですね。印刷、どんどん、じゃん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 、印刷すればいいんですね。で、印刷してすぎて、紙、お金に価値がなくなったら、なくなって困るのは、お金持ちだけなんですよ。富裕層だけなんですよ。富裕層だけなんですよ。庶民は関係ないんですよ。庶民はね。で、物質はいくらでもあるんですよ。食べ物もいっぱいあるんですよ。いくらでもあるんですよ。だから困らないんですよ。そのぐらいね、録音させていただきました。はい、どうもすいません。はい。